いや、おはようございます。おはようございます。いや、おはようございます。いや、おはようございます。いや、おはようございます。おはよう。やあ、30分までです。やあ、おはよう。おはようございます。2回公演で疲れた疲れたっていうか、やっぱ公演後はとっても眠い。公演後の電車が一番辛い。とっても眠いからあくび止まらない。でも寝ちゃダメだ寝ちゃダメだと思いながら、でもゲームしてたら寝ないことに気づいて、ふむふむ、つむつむ、つなげるゲーム。つなげるゲーム。あれ全然スコア伸びない。あれはね、たくさんやってレベル上がればめっちゃあれになるよ。なんだっけ、なんだっけ、高得点になる。でも私はまだレベルが低いから全然ダメ。メンバー内でも流行ってる、とっても流行ってる。先輩にハートあげたら喜ぶ。本当に？あげていいのかな、あげていいのかなって思って。あげてないです。送って大丈夫なのかなって感じで送れてない。先輩にはハートのおねだりとかめっちゃする。ハチキに相株がなかなかやばいね。あの今めっちゃ私やばいじゃん。あれを、あの状態をどうしたらいいの。7期研究生以外で連絡した、連絡交換、連絡先交換した先輩は、
上から呼んでこ。アイリさん、アサナさん、あゆかさん、並んでた。あと、レナヒューさん、竹内咲さんです。です。持ち株を高くってさらに高く買えば上がる。なるほど。今すごいやばいですよね。あれ？私どこだ？あった。310100万って何ですか？310100万って何ですか？310100万？31億？310100万って言うの？日本語、日本語。あ、単位？ゼロの数ってこと？そういうことか。31億ね。どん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 落ちていく私は。大株主6位になっちゃった。1150株持ってる。強くない？私。公式だから赤字やばいよ。マイナス456万エール。もうこれは私全部自分の株売ろうかしら。プライベートサマー披露？公開？された？嘘。嘘、私も知らないよ。プライベート。うん？コンサートで歌ったんだ。へえ。
MV はいつ？MV はいつなんだろうか。早く見たい。早く見たいよ。そしてアイカブはどうしたらいいの？私はただただ自分で買い足せばいいの？どんどん何も考えず自分買い続けたらいいの？牛の株を集めるゲームだから安いなら買えばいい。なるほどね。じゃあ買っとこう。エール溜まってる、たくさん買おうと。今超安い。あれ、枠全然大丈夫。1日50ぐらい買える。枠は1293枠ある。注文可能数52。10時からスタートするから予約？まだやってないんだ。へえ。じゃあ10時になったらやろうと。そう、公式だから、公式だからたくさんもらえるから、簡単に上位に行ける。無課金で上位に行ける。一日仙台や。いいでしょう。そう、社長だからさ。そう、やらないメンバー多い。そうなの。アミちゃんとか超やってるよ。ミオマルとか。ミュウマルガチ勢。そうなん。
みちゃんが昨日の株がって言ってた。小学生が株がとか言ってるとなんかやばいね。売らないと値上がりしないの？そうなの？買った方が値上がりするのかと思ってた。売らないと値上がりしないの？みんなが取引しないとダメなの？私が一人で取引しててもダメなんだ。あれ、公式トレーダーのログイン時間見れるからみきちゃんの行動読める。だいたいあのつなげるゲームのハートがなくなったらやってる。だからその時間に、あ、ハートがなくなったんだなって思って。そうか、前1時にログインしててビビった。多分あれよ、ハートがなくなってあと5分とかでたまるけど寝ちゃいそう、アイカブしようって。っていう感じ。私が株を売ってデスワーズがそれを買いましょう。みんな買ってくれる？買ってくれるならこの大量の1000株ぐらい売るよ。何円で売ったらいいの？じゃあ試合結局は一時的だよ。まあまあまあ、それはねゲームだし、まあって感じ。100ぐらい最高値で売る？売っていい？それ買う操作、株操作でアウト？アウト？インサイダー取引で野々脇さん逮捕される？やばいね。やばいじゃん私。私やばいじゃん、捕まっちゃう。でもゲームだから、ゲームだから大丈夫。100位売っていい？今売ればいいの？今売っていいの？今空いてるの？今売れない？10時から？値段？
に値段教えてって。値段？一番高い値段で売る。10時になったら一番高い値段で売ります。10時には開くから、今売り注文して、売り注文出してもいい？売り注文出しとけばいいのか。なるほどね。とりあえず100でよき。売り100株、一番高い値段にした。一番高い値段で何株？枠がないから誰かお願いしますっていう人がいるから、100にしとこ。ちょっと怖い、誰も買ってくれなさそう。そしたら自分で買えばいいのか。また、あ、誰も買ってくれなかったら自分のとこに戻ってくるのか。あれ、戻ってくるよね。いいんだいいんだ。あ、もう20分だ。じゃあとりあえず100ねいいや、確定。どうや、インサイダー取引しちゃった。インサイダー、こんな堂々とインサイダー取引をしてしまった。よし、それでは本日の占い、これしたところで上がる？この100株したところで上がんないよね。公開インサイダー、よし、5、4、3、2、1、終了。あれ、あ、11、カニ座緑、10位乙女座黄色、9位魚座金、金、8位おひつじ座ピンク、7位おうし座オレンジ、6位双子座黄緑、5位いて座赤、4位獅子座銀、3位水瓶座
エメラルド。2位。サソリ座。青。1位。天秤座。水色。12位。ヤギ座。紫。天秤座が1位だよ。イエーイ。天秤座。久しぶりにこんな上位。天秤座最近めっちゃ下だったから。イエーイイエーイ。今日はいいことがありそうだ。インサイダー取引が成功するのかもしれない。今日は鍼灸マッサージの日だって。行きたいね。マッサージ行きたい。なんかこの辺が絶対なんかやばい、なんか感じる、ガチガチ。薬草の日、ハグの日、美白の日、野球の日、パクチーの日。今日のラッキーアイテムは、ラッキーアイテムはね、あ、ムーミンの日だって。ムーミンの何か。ムーミンの何か。で、ラッキー食べ物は、薬草。薬草かパクチー。どっちも微妙だね。薬草かパクチー。ラッキー人は、美白な人。美白の人。です。13位、ポンジュー3。12位、死んだらどうなるんですか3。11位、ケンタさん。10位、電話さん。8位、9位、石くんさん。8位、みなさんさん。7位、高度経済成長さん。6位、異世界に。あ、読まないんだった。異世界に、の人。5位、主催施設さん。4位、みやっひーさん。3位、ココさん。2位、山太郎さん。1位、インフィニさん。略して読めばいいんだ。略して読めばいいんだ。ちょっと今まで忘れてた飛ばすこと。眉毛怪人さん。腹色クローバー Z さん。チュチオさん。ななちゃん大好きっていうゆぞたむですわさん。長い長い。社長になんとかさん。いいじゃんこれ。チュシュシュシュですさん。待って言えな。ヤマホーさん。ミヤヒーさん。異世界の人さん。みなさんさん。シドローさん。ヤマタロウさん。ハンドさん。飛ばせる連天さん。森岡さん。草さん。ココさん。シーヤスプラッシュ1さん。かまぼこさん。インフィニさん。スペシャルギフトありがとうございました。
いいね、この方式。長い人は短く略す。あだ名、あだ名。いいね、いいね。ニックネームをニックネームにする。ギリセーフ。それはこれはののちゃん大好きって入ってたから読んだ。ののちゃん大好きって入ってたから読んだけど、他のだったら読まなかったかも。大好きと入れればいいのか。みんなみんな入れてくるかもしれんね。そしたらみんな入れてくるかもしれん。明日になったら。それではありがとうございました。今日も今日もありがとうございました。バイバーイ。みんな入れてきたらもう誰かわかんないよね。ののちゃん大好きぐらいでさ、文字数でなんかコメント欄にはさ出てこないからさ、みんな誰かわかんない。ありがとうございました。バイバーイ。